このカメラから今色切っても分かんないあれですけども、わかりました。また後ほど。2番、ショート、梶谷、背番号63。今日もないですよ、今日ないですよ。ノースナイスナイス。やめてくださいよ、そんなの。恥ずかしいですよ、あれ。聞いてました？了解です。ありがとうございました。はい、失礼します。